とくれっていう、もっとくれみたいな感じだよね。じゃあもっと食うか。美味しい？もっとくれよみたいな感じなの？もっとくれよみたいな感じ？じゃあ待ってくれって。すごいね、いっぱい食べますな。はい。いいですな。気に入ったみたいだね。まだもっとくれって。